その昔世界は闇に包まれていた存在するのは一匹の巨大な竜スドリカそしてそのおもちゃ人類のみであった人々は永遠の命を与えられ自由を奪われた奴に耐えながら生きる日々勇者バンダクティが 理由に自由への渇望を訴えるの待っていたのは重い処罰であった不満を募らせた人々はバンダクティを王とし運命に逆らう決意をするだがそれが保守派との間に摩擦を生じさせたどんな苦境に追い込まれようとも ンダクティは希望を捨てず運命を変えてみせると誓ったついに彼の槍が竜の心臓を貫いたその傷口から現れた火の塊人々はこう呼んだ太陽闇に光が差し竜は大地となった 人類は自由を手に入れ永遠の命を失った千年の時が流れ太陽は世界に恵みを与えた活気にあふれ花が咲き乱れる世界だがその陰で未だスドリカの復活を願い 에이엔 노이치오 호수르모노가 스도리카! 이상 유튜브 사순담이었습니다.